ラリーズ。皆さんこんばんは。ラリーズ編集部の山下です。今回は東海学生卓球新人大会について、東海学生卓球連盟より写真をご提供いただきましたので、結果をお伝えします。まず男子シングルスでは、愛工大名電高校出身の愛知工業大学篠塚選手と朝日大学岡野選手がエントリーしていない中でしたが、インターハイ三冠王の愛知工業大学谷垣選手が見事優勝を飾りました。準優勝には北海道科学大学高校出身の愛知工業大学佐藤選手、3位には仙台北上高校出身の八木沼選手と大阪桐蔭高校出身の河村選手と朝日大学1年生がそれぞれ入りました。続いて男子ダブルスでは愛知工業大学勢がエントリーしていない中、第1シードの朝日大学河村福島ペアが優勝。準優勝には朝日大学加藤真希ペア、3位には中部大学庄津沢奥平ペアと朝日大学野党八木沼ペアが入りました。続いて女子シングルスでは招致深谷高校出身で第2シードの愛知工業大学長野選手がゲームカウント3対2で決勝戦を制し優勝。準優勝は岩国商業高校出身の朝日大学浅田選手、3位には愛知工業大学1年生の直江選手と中川選手が入りました。最後に女子ダブルスでは第2シードの愛知工業大学直江中川ペアが優勝。準優勝は第1シードの愛知工業大学中村長野ペア、3位には朝日大学の橋本浅田ペアと中京学院大学の川端井村ペアが入りました。5月6日から8日には東海学生卓球春季リーグ戦が行われます。熱戦に期待しましょう。また四国地方と北海道地方の新入生情報も今後公開していく予定ですので、チャンネル登録して待機よろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。Rallies.